はい、どうもリスキーです。今回は、僕の、仕事部屋兼、趣味部屋、ここですね、この部屋を、IKEA のイーバルを使ってリニューアルしてみたので、紹介していきたいなと思います。はい、こんな時だからこそ部屋で過ごす時間を快適に過ごしたいなと思って、今回ちょっとリニューアルをしてみようと思ってるんですけども、なんでIKEA のイーバルを使うかっていうと、ポイントは3つあって、棚の高さを自由に決めれることとサイズ、見た目、この3つで選びました。で、今までは Amazon で買った3段ラックとか、あとはこっち側に DIY した壁面収納みたいなのをやってたんですけども、左右に物があるので、すごく部屋が狭く感じるっていうのと、あと物を取るっていう、アクセスがすごく悪かったっていうのがあったので、もう一つに集約したいと思ったので、IKEA のイーバルを購入して、そこに整理整頓、掃除ですねをして、部屋をちょっとでも広く、そして使いやすくしたいなと思います。で、僕が今撮影しているこの部屋自体は6畳ぐらいで、いつもここで撮影をしたりとか、仕事をしたりする僕の部屋なんですけども、どうせならもうこの部屋を共同部屋にしてしまおうと思っていうのが、子供が学校が休校でずっと自宅にいる時間も増えてるので、一人で遊ぶよりも、同じ部屋で、勉強を見てあげることもできるし、遊ぶっていうこともできる方が、退屈じゃないかなと思って今回、リニューアルをしていきます。That you made your mind up, 'cause lately all it ever does is change. Feels like we're only talking, going round and around, back around. I will fight like no other every day. I won't stop like the others. I will stay, 'cause now is the right time, and I'm feeling alright. I'm playing your game like I know I can win right now. You got me on tonight, 'cause loving you is like I'm walking a tightrope so high. I won't be turning around, no, I won't be turning around. It's the right time. You feeling alright? I'm playing your game like I will win tonight. I think I'll do it on my way. I'm gonna show you what I'm going through, get you out of your comfort zone, 'cause I need more of the truth right now. It's time that you made your mind up, 'cause lately all it ever does is change. Feels like we're only talking, going round and around, back around. I will fight like no other every day. I won't stop like the others. I will stay, 'cause now is the right time, and I'm feeling alright. I'm playing your game like I know I can win right now. You got me on tonight, 'cause loving you is like I'm walking it. 部屋の模様替えが完了しました。こっち側のね、棚どんな感じになってるのかっていうのをお見せしていきたいなと思います。メインですね、イーバルを設置した目的というか、棚が、この棚がね、好きな高さで調節できるっていうのが、こいつを購入した決め手でもあるんですけど、スタンディングじゃない時にこの高さをね同じにしたかったっていうのもあって、これを買いました。なんでここからのアクセスがすごく早いと、デスクにいながらパッと機材が取れるみたいなことをしたかったので、こういう感じにしてます。サイズも購入時の決め手だったんですけど、この幅がちょうど30なんで30センチなので、こういくとここにちょうどね、この柱と
これがちょうど、ちょうどっていうか柱と、いい感じに収まるラックが欲しかったっていうのがあって、これを選んでます。あと高さですね。ここに凹凸出っ張りがあったんで、ちょうどこの高さ、ちょうどこのスペースに収まるっていうサイズ感が良かったので、これを選びました。はい。でイーバルの棚は3つあります。で一番奥から紹介していくと、奥に置いてるものは、なるべく使用頻度の少ないものをずらーっと置いてます。で一番上の段には、出張時に使う、旅行グッズですねを全部まとめて IKEA のボックスに入れて収納してます。でこれをもう全部引き出してカバンの中に詰め込むだけっていうスタイルですね。中にいるものを全部入れてます。はい。であとはこれも日用品というか、こういう詰め替えとか摂取の詰め替えとか、おじさんなんで詰め替えを置いたりとかしてます。でこっちは、機材、あんまり使うことはないんだけどたまに使うっていうような、機材とかを入れておいてます。で一つ下の段は、本とか、あとは、ゲームのソフトだったりとか、革のメンテナンスをするものとか、小物類ですね、詰め替えとかウェットティッシュの詰め替えとか、そういったその他もろもろっていうのを、置いてます。でもう一個下に降りると、本、とりあえずもう読んでしまった本、捨てるのはあれなんで、置いてます。で下段、ここが、娘の、グッズ類です。どこがいいって言ったらここ一つでいいっていうんで、この棚に、娘が、物を置いてます。もうちょっと綺麗にしてほしいなって感じなんですけど、おもちゃとか、カバンとかっていうのを置いて使ってます。真ん中の段は上にとりあえずキャップ、あまり使ってないんですけど、キャップ類を置いてます。もう一個下がキャップとスニーカー、これナイキのハロウィン、去年のハロウィンの時に出たモデルなんですけど、面白いなと思って買ってとりあえず飾ってます。続いて、もう一つ下が、ちょいちょい動画で紹介してるようなものだったり、ガジェット類というか、マッサージグッズとかそこそこ使うものを、ここに置いてます。青軸のメカニカルキーボードとか、スピーカーですね、小型スピーカーとか、iPad 置きとか、そういったもんですね。マッサージとか、僕が愛用している財布、コインホームも最強の音もこの間動画で紹介したやつですね。銭別銀行取り出しくん、こいつから小銭出してコインホームに収納して使うみたいなことをしてます。はい。続いてが、バッグ類、バッグ類を、収納してます。iPad を入れて使う、ティンバッグ2とか、カメラバッグ、ピークデザインのカメラバッグとかですね。さらにした書類とか、あんまり使うことのないんだけどいるものっていうのをここに置いてます。下段のスペースには箱類、相変わらず捨てれない箱っていうのを入れて収納してます。はい。であとはデスクの横になる、棚ですね。3つ目の棚は上段に箱、スニーカーの箱を、置いてます。その下はスニーカーですね。お気に入りのスニーカー、たまに履くんですけども、お気に入りっていうのもあるんで、眺めて楽しむというか、そのために置いてます。はい。スニーカーラックにしてます、ここは。はい。で続いてもう一個下は本当によく使うものを置いてます。でこの辺メガネとかサングラスとか、財布とか、貴重品ですね、鍵とか、いろいろ置いてます。デスクで仕事してると、でここから財布だったり鍵をパッと取って、出かけていくみたいな、アクセスが早いように、よく使うものはもうここに置いてます。でもう一個下、これがもう、僕の、機材、カメラ系の機材を全部ここに置いてます。これを本当によく使うので、撮影をするときにね、すぐパッとデスクから撮れるようにしたかったので、真横に置いてます。で一番下でこれはもう三脚とかですね、
でもうちょっとなんかここも、物が置けるかなとは思ってるんですけど、とりあえず、置くものっていうのもだいぶこの片付け整理整頓して掃除するタイミングでだいぶ、いらないものを処分したりとかしたんで、だいぶすっきりしちゃったんですけど、とりあえず今は三脚とかをこんな感じで置いてます。であとはデスクです。スタンディングデスクです。でこうやって立って仕事をします。で立って仕事をしてる。でここから物を取るみたいな、こういうことがやりたかったんで IKEA の E-BAL を選んで使ったっていうことですね。こういう時だからこそっていうのもあるんですけど、部屋をだいぶすっきりさせて、子供との共同部屋みたいな感じにしてます。かなりスペースができたので、ここで、ミニ四駆して遊んだりとか、いろいろ子供と遊んだりとかします。リニューアルする前と比べてだいぶ、物も一つの場所に集約できて、部屋も広くですね、スペースもできて広くなったかなと思ってます。自宅の作業部屋でもあるので、作業がしやすいような環境に整えました。最後ですけど、ちょっと整理整頓掃除っていうことで、こういう掃除機ね、このコードレス式のサイクロン掃除機を、使ってます。はい、というわけで今回はリニューアルした部屋の紹介をさせてもらいました。こんな感じで、僕がいいな、便利だなと思ったものやことをおつまみ感覚で紹介してます。今回の動画がおつまみ感覚で楽しめたなという方は、評価、コメントの方よろしくお願いします。はい、最後までご視聴いただきありがとうございました。それではまた次の動画でお会いしましょう。リスキーでした。じゃあね。